キリスト教において新約聖書という聖典があるように、ゾロアスター教にも聖典が存在します。それが今回の主題でもある、アベスター、です。今回はゾロアスター教の聖典についてやるのじゃな。これまで旧約聖書や新約聖書がいつ成立したかをやってきましたが、アベスターがいつ成立したかもまた歴史的には難しい問題となります。詳しくは、旧約聖書の誕生、新約聖書の誕生、を見るのじゃ。アベスターはいつ成立したか。アベスターはササン朝ペルシア帝国にて成立したが、それ以前から存在していた、というのが答えになるでしょう。その答えには矛盾をはらんでいるように聞こえるが、新約聖書の誕生、でも触れましたが、新約聖書が成立したのはイエスが死んだ数百年後です。アベスターも始祖であるゾロアスターの死後数百年後に誕生したということかの？その問いに対する答えはイエスであり、そしてノーでもあります。どういうことじゃ？アベスターは誰が作り上げたのか？これは一般的にゾロアスター教の始祖であるゾロアスター自身であると考えられています。なおゾロアスターがいつ生まれたかは正確にはわかっていません。アベスターはゾロアスターが作り上げたのに、アベスターの成立はゾロアスターが死んだずっと後のことだと申すのじゃな。アベスターの成立はササン教の成り立ち、そして歴史と密接な関係があります。ササン教の創始者であるアルデシール一世は、ゾロアスター教の神官一族の出身だったとされます。詳しくは、アルダシール一世、を見るのじゃ。アルダシール一世が本当にゾロアスター教の神官一族の出身であったかどうかには議論がありますが、そのように言われていることはある種の事実を反映していると言えます。ある種の事実とは何ぞ？ササン朝ペルシア帝国内でゾロアスター教勢力が力を持ったということです。歴史を考える上で常に気をつけねばならないのは、歴史というのはそれが起こった時より未来において編纂され、そしてたやすく捏造されてしまうということです。それでは何も信用できぬし、何もわからぬではないか。そうでもありません。捏造された場合、捏造しなければならなかった理由があることになります。例えば前の国の悪用を並べ立てるのは、新たな国の正当性を主張するため、といった感じじゃな。ササン朝ペルシア帝国で力を持ったゾロアスター教勢力は、編纂された聖典の必要性を感じました。そこで、聖典アベスター、を編纂することにしたのです。それまで編纂されたアベスターは存在していなかったということかの？アベスター自体は伝わっていました。ですがアベスターは成文化されておらず、口伝でのみ継承されていたのです。背景にはマニ教の台頭があったとされます。マニ教は成立と同時に聖典が作られたのじゃったの。まだ新約聖書が聖典として成立する前の話です。詳しくは、マニ派英、を見るのじゃ。そして口伝として伝わっていたアベスターを成文化しようとしたのですが、そこにはかなりの困難があったようです。なぜじゃ、そのまま文字にすればよかろう。その文字に問題があったのです。使っている文字と使っている言葉が必ずしも一致しているとは限りません。日本語と漢字が良い例じゃな。日本人は長い年月をかけて漢字を日本語として使えるようにしましたが、この時のゾロアスター教団はそうはいかなかったようです。アベスターに使われている言葉は、ササン朝で使われていた文字ではその発音を正確に言い表せなかったのです。ササン朝では何文字が使われていたのじゃ？パフラディ文字と呼ばれる文字です。ここでパフラディ文字について触れておきましょう。頼む。ササン朝の王族はアケメネス朝こと古代ペルシア帝国の末裔を称しています。そしてその古代ペルシア帝国ではアラム文字を行政言語として使用していました。アラム文字とはアラム人が考案したとされる文字で、ヘブライ文字やアラブ文字、ソグド文字にモンゴル文字の原型になったとされる文字じゃな。アラム文字はオリエントと呼ばれる地域で広く使われていた文字で、各民族はアラム文字を多少アレンジして使っていました。ササン朝はアラム文字を使わなかったのかの？実はパフラディ文字もアラム文字を元にした文字なのです。そして伝承されたアベスターはパフラディ文字では正確に表現できませんでした。ではどうするのじゃ？アベスター文字、を作り上げたのです。新たな文字を作り上げたと申すか？とはいえ一から作り上げたわけではなく、パフラディ文字から派生的に生み出されました。アベスター文字はアベスター語を表記するために生み出された文字だと言えます。アベスター語？
ここは非常にややこしい点なのですが、アベスターに使用されているアベスター語はアベスター文字よりはるか以前からあったのです。つまり音声としてのアベスター語はあったが、文字としてのアベスター語、アベスター文字はなかったというわけじゃな。これは日本語において話し言葉としての日本語は存在していたのに、ひらがなやカタカナが生まれたのはずっと先のことであるのと似ている現象だと言えるでしょう。ひらがなやカタカナが生まれる前までは漢字のみで文章を書いていたのじゃったの。順番から言えばアベスター語、パフラビー文字、そしてアベスター文字という成立順になります。ここで気になるのはアベスター語と呼ばれる言語じゃな。アベスター語はゾロアスターが使っていた言語なのかの？結論から言うとわかっていません。アベスター語はベーダにおけるサンスクリット語にかなり近いとされています。ベーダとはバラモン教及びヒンドゥー教の聖典じゃったか。ヒンドゥー教の母体とも言われるバラモン教とゾロアスター教は、共にアーリア人の宗教から派生した宗教であると考えられています。ゾロアスター教とヒンドゥー教には共通する神々がいるのじゃったの。例えばゾロアスター教におけるミスラとヒンドゥー教におけるミトラは同一視されていますね。ゾロアスター教の開祖であるゾロアスターはおそらくはアーリア人であったと見られています。詳しくは、ゾロアスター、を見るのじゃ。その言葉がベーダに使用されているサンスクリット語に近いのもそのためでしょう。いずれにしてもゾロアスターが使っていたアベスター語はササン教で使われていた言葉とは異なっていたわけじゃな。ササン教におけるゾロアスター教団が困った点はまさにそこでした。それでアベスター語を筆記するためのアベスター文字を作り出したわけじゃな。ゾロアスター教団が苦労した点はそれだけではありませんでした。成分化するためにはある程度の体系化が必要だったのですが、その部分にも苦労したようです。伝わっておる部分をそのまま成分化したら何か不都合があったのじゃな。口頭で伝わっていたアベスターはいわば呪文のようなもので、それを成分化するためには再編集が必要だったのです。そこでゾロアスター教団はアベスターの内容を次の3点に分類しました。一つはゾロアスターによって作られたとされるガーサーです。ガーサーとの歌う、あるいは賛美歌、とも訳されますね。もう一つはゾロアスターによって作られたのではない、古代アーリア人が作ったと見られるマンスラ。そして古代アーリア人の宗教的な規定の3点です。ゾロアスターが作り上げた部分もあればそうでない部分もあるのじゃな。ササン教のゾロアスター教団は全21巻のアベスターを作り上げたようなのですが、残念ながら現在ではそのほとんどが散逸してしまっています。散逸した理由はあるのかの？ササン教ペルシア帝国がイスラム帝国によって滅ぼされてしまったことが、散逸の理由となるでしょうか。イスラム世界においては、経典の民はジズヤを支払えばその信仰の自由は保障されました。経典の民との？基本的にはユダヤ教徒とキリスト教徒です。イスラム教の開祖であるマホメットは、モーセやイエスを預言者としたのです。ではゾロアスター教は、ゾロアスター教徒も後に経典の民とされました。ではなぜアベスターは失われたのじゃ？この時代よりかなり先の時代の話をします。ゾロアスター教はイスラム帝国の支配下で数百年間存続しました。そしてその過程で一人、また一人とゾロアスター教徒はイスラム教に改宗していったのです。ゾロアスター教団もそれに伴い縮小していったのじゃな。結局ゾロアスター教団はインドに光明を求めます。インドには現在もゾロアスター教徒が多数おり、パールシーとも呼ばれています。ロックバンドクイーンのボーカルジェッタフレディ・マーキュリーの両親が確かパールシージェッタの。一方ペルシアにおけるゾロアスター教徒はかなり数を減らしてしまいました。パールシーを通じてアベスターは残らなかったのかの？ササン教で成立したアベスターはほとんどが失われてしまったようです。アベスターのみならず、ササン教におけるアーリア人文化はすでにその時失われていたようですね。ササン教が滅びてから時間が経ってしまったしの。インドにおけるパールシーの多くはクジャラート語をボゴとし、パフラビー語は読めなくなっていったそうです。ここでも言葉の問題が出てくるわけじゃな。そして時間とともにアベスターの簡易版が誕生するようになったようです。だんだんと人々はその簡易版を好むようになり、原点は失われていった可能性があります。すでに消滅していたかもしれんし、時代とともに消滅していったかもしれんのじゃな。どちらなのかはわかっていませんが、パールシーにとっては行政などの部分は必要ではなく、
綺麗的な部分だけが必要であり、その部分だけが残ったと見られています。必要な部分だけが残った可能性があるのじゃの。話をアベスターの成立に戻します。成立の話をする前に消滅の話をしてしまったの。アベスターそのものは完全に消滅してしまったわけではありません。ササン朝にて成立した21巻のアベスターのうち、約4分の1ほどは残りました。それでもだいぶ失われたのじゃのう。中でもガーサーと呼ばれる部分は現在でも残っています。ガーサーとはゾロアスター自身が作ったとされる部分じゃったか。アベスターの中でも特に重要視される部分ですね。最も重要な部分は残ったというわけじゃな。ヤスナ、と呼ばれる重要部分は残ったようです。ヤスナ？ゾロアスター教における礼拝行為です。アベスターにはヤスナに必要な祭儀書が含まれ、全72章から構成されています。そしてそのうちの17章がゾロアスターが作ったとされるガーサーなのです。どうやらかなり複雑な儀礼があるようじゃな。ヤスナで最も重視されるのはガーサーで、他はおそらく古代アーリア人の宗教から存在していたと見られています。自分が作り出したガーサーが最も重要だとゾロアスターはしたわけじゃな。ゾロアスター教の儀礼では、聖火の前で死神アフラマズダにヤスナを捧げることになっています。その時唱える呪文がアベスターには記載されているわけです。そういえばゾロアスター教は中華領域では、廃家教、と呼ばれておったのを。儀礼に由来があるのでしょうね。アベスターにはヤスナの他にもイスプラト、ウィーデユダート、ヤシト、ホーワルタクアパスタークなどがあります。どれも聞き慣れぬ単語じゃのう。ウィスプラトは、すべての権威者、とも訳され、祭儀についての書物となり、ウィーデユダートは宗教法典としての性格が強いテキストとなります。宗教と法は密接な関係があるのよの。旧約聖書におけるモーセ五書こと、トーラーは、しばしば、立法、と訳されていますね。イスラム法はコーランを方言としており、聖典はしばしば法として機能するのです。ゾロアスター教の聖典であるアベスターにも法典的性格があったのじゃな。ヤシトは古代アーリア人の宗教における神々への賛美歌集であり、賛美歌の数は21にも及びます。例えば五感ではアナースターに賛美歌が捧げられ、実感ではミスラに賛美歌が捧げられるのです。ゾロアスター教は古代アーリア人の宗教としての性格を色濃く受け継いでおるのじゃのう。ホーワルタクアパスタークはホルダーベスター、つまり小さいアベスターとも呼ばれ、比較的短い祈祷文などが集められています。以上がアベスターの基本的な構成です。全体として祭儀書としての性格が強いのじゃの。なお、アベスターにはパフラディー語にて注釈が付けられました。この注釈には、ランド、という名が付いており、ランドアベスター、と呼ばれることもあります。この時代、文字が読めるものが少数で、さらにその少数のものも読める文字はパフラディー語だったのよの。具体的な数まではわかりませんが、アベスター文字を読むことのできるものは非常に少なかったことが予想されます。アベスターそのものを読むことができるのは本当に少数者じゃったのだろうな。その少数者はササン朝内で特権階級的地位にいたと思われます。中世ヨーロッパでもラテン語を読めるものは少数で、各国の要人になっていたのを。行政文書はラテン語である必要があり、かつラテン語を扱えるものが教会勢力に限られたため、教会勢力は欧州にて絶大な力を持ちました。いつの時代も言語的な特権者はいるものなのじゃのう。アベスターの大半が失われた要因として、言語的な問題も大きかったかもしれませんね。さて失われてしまったアベスターについてですが、パフラディー語の注釈であるザンドからある程度推測はできるようです。注釈の方は残っておるのじゃな。失われた部分には宇宙の創生やゾロアスターの生涯、古代アーリア神話などが書かれていたようです。旧約聖書で言えば創世記が失われたようなものじゃな。先ほども触れた通り、儀礼的な部分以外が失われてしまったようですね。例えばアベスターの8巻はダームダードと呼ばれる宇宙創生の話であったようで、そのパフラディーを本案が完全なる形ではないですが残っているようです。どのような話なのじゃ？太古の昔、宇宙は光の神であるアフラマズダと暗黒の神であるアンラマンユの世界に分かれていました。その中間には虚空の神であるバーユがおり、アフラマズダとアンラマンユには接点はありませんでした。ですがある時アンラマンユがアフラマズダを攻撃します。
暗黒が光を飲み込もうとしたわけじゃな。このことによって虚空は消滅し、善悪の要素は混合したと言います。そしてそのような状態で今の世界が誕生しました。善悪が混合した世界が現在の世界というわけじゃな。アフラマズダとアンラマンユの戦いは冥王具にて行われていたとされます。冥王具？霊的な次元のようですね。ですが次第にその戦いは物質的な次元であるゲーティングに移っていきます。ゾロアスター教には霊的な世界である冥王具と物質的な世界であるゲーティングがあるわけじゃな。アフラマズダとアンラマンユの戦いはあらゆる存在に波及し、天界、大地、川、植物、家畜、火など、あらゆる場所で光と闇の戦いが行われます。壮大な話なのじゃのう。ゾロアスター教における最初の人間はガヨウマルトと言います。アフラマズダによって作られたガヨウマルトは休憩をしており、暗黒の勢力によって殺されました。休憩の、休憩。そのガヨウマルトは大地に染み込み、30年後に植物が生えてきました。そして植物はやがて人の形となり、マシュシャグとマシュヤーナグとなります。植物が人間になるとはのう。マシュヤグとマシュヤーナグの間にはスヤーマグが生まれ、その子供であるホーシャングがやがて天下を支配し、ペイシュダード王国を建国します。その子孫は暗黒の勢力を駆逐したものの、ジャムシードという人物が悪の雄であるアジダハーグに撃たれてしまうのです。ゾロアスター教において雄は邪悪な存在なのじゃな。この悪しき雄であるアジダハーグは天下を千年間にわたって支配しますが、ベシュダード王家の血を引くフレイドーンによって撃たれることになります。やがてフレイドーンは引退し、長男サルムにアナトリアを、次男トーズにはトルキスタンを、そして三男エイリズにはエイラーンシャフルを分与しました。エイラーンシャフルとはつまりイランのことじゃな。三男エイリズは兄たちに殺され、エイリズの意地であるウェイサグは逃げ延びて祖父フレイドーンにかくまわれました。どの神話でも大体兄弟が争うのじゃな。エイリズの息子マニシティフルはおじたちを討ち、エイラーンシャフルの支配権を取り戻します。このような人類の系譜はアベスターの20巻であるティフルダードに記載されていたと見られています。8巻のダームダードは宇宙創造の話で、20巻のティフルダードは人類の歴史の話なわけじゃな。神話から人類の歴史の話になる構成は、世界中の多くの神話と同様となります。古代ギリシアでも古代ローマでもそうじゃった。マヌシティフルの後も人類の歴史が続き、ゾロアスターの時代の支配者であるカイウィスタースプまで続きます。王家の正当性を理論づける構成かの？アベスターの編纂にはササン朝で力を持ったゾロアスター教団が関わりました。ゾロアスター教団としては王家の正当性を根拠づける目的があったのかもしれません。ゾロアスターが作り上げたそのままではない可能性があるわけじゃな。あるいはアベスターの内容が口伝される上で、当初の内容とは大きく変容していた可能性もあります。さて、第7巻のスパンドは開祖ゾロアスターの話となります。ゾロアスターは先ほど出てきたマヌシティフル王の子孫にあたるとされます。王の血を引く者というわけじゃな。ゾロアスターが生まれる時、フワルナがその母体に降下したとされます。フワルナ？アフラマズダが特別に作り上げた栄光の降臨であるようです。そしてこのフワルナの降臨を感知した悪の神官たちは、ゾロアスターの抹殺を目論みます。どこかで聞いたような話じゃのう。しかし光の神アフラマズダによって悪の神官たちの目論みはことごとく失敗し、結局ゾロアスターは生まれることになります。その後天使は不満の導きによってゾロアスターはアフラマズダと開口することになりますが、残念ながら散逸している部分が多く、ゾロアスターの生涯は謎に満ちています。詳しくは、ゾロアスター、を見るのじゃ。さて、ゾロアスターがアベスターを作り上げた後、アベスターが成分化されるまでの間には一体何があったのでしょうか。何があったか分かっておるのかの？正確には分かっていませんが、成分化されたアベスターがあったと言われています。ササン朝のゾロアスター教団が成分化する前に成分化されたアベスターがあったということかの？ウィスタスパによってアベスター21冊が作成されたとされます。ウィスタスパ？ナオタラ族の王で、ゾロアスターの庇護者であったと見られています。ウィスタスパに出会ってからゾロアスターの運命は大きく変わりました。有力者に気に入られたわけじゃな。ウィスタスパはゾロアスターを専属の神官とし、ゾロアスターの思想は広まっていったとされます。
ウィシタスパの作成したアベスターは大切に保管されましたが、アレクサンダー大王の東方遠征によってやってきた古代ギリシア人に破壊されたとされます。大王はいろいろと破壊したからのう。この伝承が真実であるかは確かめようもありませんが、おそらくは創作であると考えられています。そういえばアケメネス朝ペルシア帝国のダレイオス一世はアフラマズダを信奉しておったのじゃったの。ダレイオス一世が残したとされるベヒスプーン碑文には、アフラマズダの石によってダレイオス一世がペルシア帝国の帝王になったことが記されており、アフラマズダがペルシア帝国をダレイオス一世に授けたと記載されています。ダレイオス一世はゾロアスター教徒だったのかの？その部分はしばしば議論の対象となります。ゾロアスター教は古代ペルシア帝国において国教ではなかった。これはある程度支持されている意見です。ダレイオス一世個人のこととなるとわからんということかの？アフラマズダの名前はダレイオス一世の残したベヒスプーン碑文に記載されており、それ以前からアフラマズダの名は存在していたことになりますが、その由来がどこにあるのかはわかっていません。ゾロアスター教以前の古代アーリア人の宗教には登場せぬのかの？古代アーリア人の神であるアスラ、と同語源である可能性は指摘されています。わからぬことが多いのじゃのう。結局のところササン教以前のゾロアスター教についてはよくわかっていないことが多いのです。そもそもゾロアスターがいつの時代の人物であったかさえわかっていません。推定年代にかなりの開きがあるのじゃったのう。紀元前1700年から紀元前550年までの間と見られていますね。幅が広すぎるのう。アフラマズダはゾロアスターが生み出したのか否か。おそらくそうだと考えられています。ゾロアスターこそがアフラマズダの生みの親じゃと申すか。そう断言することはできませんが、それ以前のアーリア人の宗教に登場しない以上、そう考えるのが自然です。そしてその名がベヒスプーン碑文に出てくるということは、古代ペルシア帝国においてゾロアスター教がある程度広まっていた可能性が高いことを示唆します。ダレイオス一世がゾロアスター教徒だったかはさておき、その名を刻むということはそういうことじゃの。そしておそらくアベスターは古代ペルシア帝国においてすでに存在していましたが、成分化されておらず、口頭で伝えられていた可能性が高いと思われます。ホメロスの長編叙事詩も口伝だったという話じゃったな。もちろん成分化されており、古代ギリシア人によって破壊された可能性もあります。いずれにせよヘレニズム時代やパルティア帝国の時代には成分化されたアベスターは存在せず、ササン教の時代になってようやく成分化された聖典としてのアベスターが誕生したのです。編纂事業はかなり大変じゃったろうのう。ですがその甲斐もあってゾロアスター教はササン教ペルシア帝国の国教としての地位を得ます。ゾロアスター教が果たしていつササン教の国教になったかは正確には定義されていませんが、バフラム一世の時代と考えるのが自然でしょう。バフラム一世はゾロアスター教団のおかげでササン教ペルシア帝国の帝王になれたのじゃったの。それ以前、シャープール一世などは、マニ教の創始者であるマニを保護しているぐらいですからね。バフラム一世はマニを迫害したのじゃったの。アベスターの成分化がいつ行われたのかもまた正確にはわかっていません。わからんことだらけじゃのう。伝承ではササン教の建国者であるアルダシール一世の時代、タンサルというゾロアスター教の大神官がおり、散逸した教えを集約したと伝えられます。しかしタンサルという人物の存在は資料では確認ができず、実在性に疑問が持たれています。後世に創作された人物ということかの？その可能性が極めて高そうですね。建国に関する話は後年ゾロアスター教団が作り出した部分が多いと見られています。タンサルの存在はその代表であるということじゃな。建国からゾロアスター教は尊重されていたとした方がゾロアスター教団からすれば都合が良いですからね。おそらくですが伝承とは異なり、アベスターの編纂事業が本格化したのはバフラム一世以降のことなのでしょう。マニ教を弾圧した時期あたりからというわけじゃな。聖典の編纂と異教の排除は密接な関係にあった可能性があります。ゾロアスター教はマニ教はもちろんキリスト教のことも敵視していました。ササン教はローマと国教で接しておるしの。あるいはアベスターが編纂されたのはもっと後の時代である可能性もあります。
どうやらササン教では一時期ゾロアスター教の信仰が断絶した時期があるようなのです。そうなのかの？ササン教の君主は代々マズダ崇拝者や神々の末裔という称号をコインに打刻していました。しかしシャープール2世の次の代からその打刻が一時的に消失するのです。何か由々しきことがあったのじゃろうな。ヤザギルド1世の時代にはネストリウス派のキリスト教が勅令によって公認されています。ですがゾロアスター教はササン教内で復権しました。そしてホスロー1世の時代にアベスターは完成したと見られています。ホスロー1世とは一体いつ頃の帝王なのじゃ？531年から579年の間ササン教の帝王の座にいた人物となります。ホスロー1世はゾロアスター教の神官であるウェフシャーブルにゾロアスター教の教義を整備するよう命じたとされます。教義の整備に国家が関わるのじゃな。その結果これまで口伝されてきたアベスターがアベスター文字によって成文化されたとされます。そしてゾロアスター教の聖典としてのアベスターが完成したわけです。アベスターはササン教より前から存在していたが、ササン教にて成立したとはそういうわけじゃな。ですがホスロー一世の死から100年と経たないうちにササン教ペルシア帝国は滅びることとなります。イスラム帝国においてゾロアスター教徒は敬天の民として扱われたものの、一人、また一人とイスラム教に改宗していくことになります。そしてインドに移住するのじゃったな。その過程でアベスターの大部分は失われ、儀礼的な部分だけが残るようになりました。成文化されたアベスターが聖典として機能していた期間はそれほど長くなかったと言えます。口伝されていた期間の方がはるかに長いのじゃの。なお現在でもゾロアスター教は存続しており、インドにて7万人以上、イランにて3万人以上の信徒がいるようです。パキスタンにも数千人のゾロアスター教徒がいますが、イランの次に多いのはアメリカ合衆国と見られており、1万人以上のゾロアスター教徒がいると見られています。ゾロアスター教は続いているわけじゃの。そして多くは失われましたが、アベスターは聖典であり続けています。といったところで今回の動画は終了となります。チャンネル登録して、次回もご覧いただければ幸いです。チャンネル登録していってね。